こんにちは。ライフアズアート柴原ラボコスメの柴原幸子です。本日は洗顔の泡立ての方法についてアドバイスしたいと思います。今日使わせていただく洗顔料は一般的なチューブに入っているフォームタイプと呼ばれる洗顔料です。こちらはシルクルールから出ているウィプトソープと言います。界面活性剤を使っていなくて非常に肌に優しいのですが、すっきりと取れ心地がある非常に評判のいい洗顔料になります。では使ってみます。まず洗顔の前にしっかりと顔と手を洗って夜洗いをしておいてください。はい、手を濡らしていきます。泡立ちがしづらいとおっしゃる方は、この時点で1回ハンドソープで手を洗っておいていただくと洗顔料の泡立ちが非常に良くなると思います。1回分の使用量はだいたい1センチくらいです。まず手のひら全体に軽く広げていきます。で、ここにお水を加えていきます。手のひらと手のひらをこすり合わせるのではなく、手のひらの間に隙間を空けることで上手に空気を巻き込むことができます。はい、泡が立ってきました。皆さんいつもどれぐらいの泡の感じで洗っていただいているでしょうか。まだ少し緩いのが分かりますでしょうか。もう少ししっかり泡を立てていきます。空気を巻き込んでいくと非常にコシのあるもっちりとした感じの泡に変わってくるのがお分かりいただけます。いい感じに泡が立ちました。このように角が立つくらいの弾力のある泡が一番ベストな泡の状態です。ここまでしっかり泡が立っていると垂直にしてもポタッと落ちてくることがありません。では洗い方のアドバイスに行きたいと思います。しっかり立てた泡をお顔にのせます。お顔と手のひらの間に泡が挟まるような状態で洗っていきます。手を顔にすりつけるのではなく、泡を広げるような状態だと思っていただけるといいと思います。しっかりコシのある泡はなじませても潰れていきませんので、洗顔がしっかりとできます。10秒ほど顔全体にしっかりなじませて汚れを浮かせたら流していきます。きちんと泡が立った洗顔料は泡切れもとてもいいです。いつまでもぬるつくことなくスーッと泡が取れていくのが分かりますでしょうか。生え際やフェイスラインは落とし残しのあるところですので気をつけてすすぐようにしてください。泡がしっかり取れましたね。正しい洗顔は綺麗な肌の第一歩です。朝はぜひ洗顔から始めてみてください。